ます。先にやろう。青色はもうくっついてるやつ。赤色はくっついていない。引き寄せ。ワープ。ワープ。ワープ。引き寄せを最後にくっつけろっていうのも変な話やな。向きを変えるものがない。この子って取り出せないから、ワープを加工して何やろうな一旦このアレフ引き剥がすとかあんのかな。フリーに動くのはこいつだけ。アレフを引き剥がすことができるが、これが今右に向かってしか効果がないので、下に下ろすことができませんよねと言ってる。あと一回剥がしちゃったものをくっつける手段がないのか。これを剥がすのはやばそうなのかかな。じゃあこれは右に向かって一回しか押せないよっていう機構だと捉えることができる。こんなの作ったが動かすか。ワープはできるんだけどね。ワープができるって何なんだろうな。このステージってこれワープとして使いたくない、ただの邪魔なオブジェクトとしてこいつを配置してる臭いぞ。取り出せるね。取り出せたら話が違うね。この形をめちゃめちゃ使うんだろうな。これ上に上げたい。こいつがいらない。上に上げたが、嬉しいことがよくわからないな。この子をずらしたくないよねという意思があるんだとしたら、これではずれますよね。はい。取れなくなるんだ。何をやらしたいのかな。バッチ部分が2つ手に入る。でもこれを押すとな、こいつくっついちゃうんだよな。
やりたいことがわからん。これを上から下に押したかったのかな。下に向かって突っかえがある状況、それが欲しかった。だいぶおいだらどないします。そしたらどないします。この子の向きを変えるのか、この子を左に引っ張ってくるのかの二択かな。この子を左にスライドさせるって何なんだろう。左側で寄せを踏むのは厳しそう。ワープがあっても厳しそう。このパーツの位置が変わらないんだったらこいつの向きを変えるだよね。こいつの向きを変えるには別のアレフとくっつけてから離して向き変えさせるやつだけど、いやでもこいつがくっついてくるとね、こいつを使わなくても自由な方向にこれで別のパーツを引き剥がしたりできちゃうからわけわからんくなる。正直もう正直もうどうなるか何もわからん。何もわからないな。アレフを孤立させたいよねっていう目的があるんだったらこいつを剥がしちゃいたい感じ。今やばいですけど、やばいな、詰まっちゃった。ここは詰まってんのか。また詰まったんじゃないこれ。この形になったやつでもダメなんだっけ。あーダメなのか。こいつの向きを変えるために再接続する手段がもうない。斜め以外で引き剥がす方法ってあったよね。
やでもそれはあれか、あくまでこれにくっつけてだからそもそも剥がすやつが出てきちゃうな。横方向にめちゃくちゃ伸ばす方法って未だにピンときてないんだけど、なんかあったよな。アレフの部分だけを手前に引き上げるみたいな手段。まだくっついてる扱いなの？こいつまだくっついてんだね。これもうちょっと剥がした時に剥がれるんだろうか。できるかどうかと言われるとできなそうか。これはもう一剥がしするにはもう一つ右側にスライドかけないといけないんだけど、ですよね。こいつが邪魔になっちゃってますね今。やば。ゴールがわからない状態でただ歩いてるだけだわ。闇雲に歩いとるだけで今。真ん中にはまっちまったこいつがとんでもない邪魔だな。そうでもない。クソ邪魔でしょ。わけわからん。形が分かってないよ。一回解除するときに今のその横に向かって伸ばしたときにどれだけやったら解除できるのかっていうのは私テストしてないから、もうちょっと今のところでテストしたいんだけど、ちょっとめちゃくちゃになっちゃったんでやめた。4マス以上離れたときにまだくっついてるかどうかだよね。それでもくっついてるんだったらまあ目的が違う、ん？手段が違う。離れるんだったら再結接続できる左向きのパーツが見つかるから全然 OK。 アレフを引き剥がすってことが成功する。この向きではこれとはくっつかないよねっていうのがどうしても目的、ゴールするには無理な話なので、こいつの向きを変えるか、この子を左に持っていくかなんだけど、この子を左に持っていく手段はないだろうね。あるね、あるっちゃある、あるっちゃあるが、あの縦長にこう3マス伸びてるやつがいればいいわけだよね。右上の子だね。右上の子がもし、でもそんな伸ばし方できないよね。やるなら何、こいつの縦の直線上にアレフだけをものすごい敷き詰めて
バッジだけを上に引き上げるみたいな行動になるかな。でもそれをしたところで、それをしたところで、そのパーツをうまいことやれば下げられるか。いや、うまいことやればここに差し込めるよな。本当にかな。このパーツを取り出してここに配置して、でこことここに、え、無理だ、ちょっと待ってよ、ここにバッジがないといけないんだぜ。だここに配置して、アレフアレフアレフって置いてあって、ここにバッジがある状況。バッジはこれは再利用できるけど、踏んで僕が前前に動かないためにはバッジが必要だけど、バッジを手前に引き寄せるためには空間が必要。いや、そうだね、ここになるね。ミニマムでこの位置になっちゃうから、そうするとアレフ3つなんてないので実現不可能ですね。あいつは縦長ではない。横長のパーツでもええやないかはあるね。あるじゃん、さっき横長のパーツ作ったじゃん。さっき作った横長のパーツをここに差し込めばクリアだったんじゃないの、横長さんのやつ。横長さん、そっち向きか。こっち向きか。逆だな。バッチが左だわ。これどうやって作った？すでにこの時点でできている。なんかぐるっと回したんだよね。ここだ。この向きになってるやつを、アレフを手前に呼ばずにバッジだけこっちに来ればいいだけなので、今このパーツの手前をアレフで敷き詰めればよくないかなんですよね。なんじゃこや。せやけら日本語がダメだ。せやけら、おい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 、なんだこれは。そっか、この移動も使えるよね。こうなってて、アレフで敷き詰められてへんやん。アレフは動かず、バッチのみが動く状況。ここにバッチがなくていい、別に。それ難しそうかも。それをしたければ、あの上のあいつがアレフを斜めに持ってきときたかったよな。
これいらなくて、これがはまって、あ、こうじゃない、これでこれが外れるから、あとこれを下に押せれば勝てるかな。こんな難しいこと言ってる？ちょ、やめてくれよ。あ、こうこう。で、どいて、どいてくれよ。このパーツを下に下げたい。嘘。よいしょ。で、もうこれいらないかな。これを差し込んで。持ってきて、あとこれを下げればいいね。いやーもう最悪なんだけど、何あいつ、なんであんなところにいるんだあのバッチは。俺が持ってきたんだって。今どうすればいいんだっけ。ああ、そういうことね。こうしたからだ。なるほどな。なるほどな。どうしようなこれ。このパーツをここから外さないとあのバッジ取れん。んー、これを使ってもダメか。難しそうだね。なんか溶けてるんだけど、沼りそうな予感するねこれ。いや、ワープ使えるんだけど、これ踏めないのがマジで痛くて、踏まずに別のバッジを使ってあれを掘り出そうねみたいなこと言ってんだよ。こんなの、こんな解き方したらちょっと違う解き方あるのか。発想はとてもいいです。こうやって固めちゃってることがまずいのですよね。なぜこうなっ、こうでしょ。これ余計なパーツをもういらないのよ。余計なパーツいらねえんだっつってんだろ。覚えてるかな。
左のあのパーツを取るために、忘れてるね。やはりこのパーツを取るために何をしたんだっけ。なんか上に引っ掛けて下げたんだっけ。このパーツを右に持ってったんだ。で、こう下げ、いやー間違ってるな。これを下げたのか。下げて、でこのパーツを伸ばしたいねで、覚えてないな。手前に RF がはまっている状態。こうとこれをここで鳴らすのか。でこれを差し込んで伸ばして、そしたらダメで、二度付けは禁止なので、上のパーツをずらしたらこれを下げ、下のパーツを動かせるようにしないで欲しかったぞ。今のは下のパーツも使うだろうと思ってもう上に持ってきたけど全く動かさないが成功じゃない、正解比じゃない。30分、まあでも溶けたからよしでしょう。そうこれね、別に僕頭いいわけではないけど、溶けるときは溶けるんだよな。溶けるときは溶ける。これはやはりそのゴールが、道筋が立てば割となんとかなるんですけど、ゴールの道筋が立たんステージがマジできついな。これってこれってあれか、なんかステージを特定の順番で踏まないといけないやつなんだよね。記号を暗記しないといけないのがまずあるんだけど、このゲームってなんかね、スクリーンショット聞かないんですよね、なぜだこのステージで出てきているこの文字列、この文字列のまず順番を覚えて、それからそのドットがついているものを覚える。この順番で踏んでく。まあ、ドットが入っ、最終ステージってちなみにでも、ある程度上に、まあ当然パズルがないわけないだろうって感じはするから、ある程度上まで行くと、この子は反応しまくってるのね。でここからパズル、このパーツとこれを出会わせたいんだよな。手前に出して、あれを踏んでこなかったんだ。あれ？これって、あそっか、こいつがワープじゃないからか。もう積んでんじゃん。まあいいや。
動画メモして、なんか解けそうだったら解くかな。ではお疲れ様でした。